こんにちは。一週間のスポーツニュースを振り返りましょう。それではどうぞ。10月8日、アンドレス・イニエスタが40歳で現役引退を発表しました。バルセロナでの記者会見では、ピッチで過ごすのはもう終わりと感極まった様子で語り、今後は指導者資格を取得する意向を示しました。イニエスタは FC バルセロナの下部組織ラマシア出身で、2002年にトップチームデビューし、16年間で674試合に出場、リーグ優勝9回、欧州チャンピオンズリーグ4回など、合計30以上のタイトルを獲得しました。彼は、ティキタカスタイルを確立し、リオネル・メッシやネイマールと共にプレー。2010年のワールドカップではスペイン代表として決勝ゴールを決め、2018年まで131試合に出場しました。退団後は J リーグのヴィッセル神戸と UAE のエミレーツクラブでプレーしました。メッシは SNS でイニエスタを最も奇跡的なチームメイトの一人と称賛しています。10月10日、2026年 W 杯北中米大会の C 組第3戦で日本がサウジアラビアに2対0で勝利し、3戦全勝の勝ち点9で首位を維持しました。これは最終予選初戦からの3連勝で、鎌田大地が前半に先制点を挙げ、後半には小川航基が右コーナーキックからヘディングで追加点を決めました。次戦は15日に埼玉スタジアムでオーストラリアと対戦します。試合は難しい敵地でのものでしたが、日本は高い守備意識を持ち連続無失点を達成。森保監督は選手たちの準備と粘り強さを評価しました。攻撃面では相手を下回る数値が多かったものの、少ないチャンスを生かして勝利したことが手応えとなりました。次戦に向けて慢心せず最善の準備をする意向を示し、鎌田は自勝利すれば W 杯出場に近づくと意気込んでいます。同じく10月10日、ラファエル・ナダルが40歳で現役引退を発表しました。最後の大会は11月19日のデビスカップファイナルズで母国スペインを代表して出場します。ナダルは SNS で、満足にプレーできなかった2年間を経てキャリアに終止符を打つのが適切な時期だと語り、24年間のテニス人生を振り返り感謝の意を表しました。ナダルはプロ転向以来、ツアー通算92勝、グランドスラム22勝を挙げ、特にクレーコートでの強さが際立ちます。全仏オープンでは史上最多の14度制覇を達成しました。彼はオリンピックでの金メダルも含む多くのタイトルを獲得し、キャリア通算1080勝は歴代4位です。ライバルのロジャー・フェデラーやノバク・ジョコビッチからも称賛のメッセージが寄せられ、ナダルの影響力とテニス界への貢献が強調されました。引退後もテニス界での影響力は続くと期待されています。同じく10月10日、ルーカス・ポドルスキが引退を発表し、ユース時代から所属していたケルンで引退試合を行いました。試合には5万人のファンが集まり、ポルディーズ11がケルン OB チームに5対3で勝利。試合後、観客からスタンディングオベーションを受け、涙ながらに引退を発表しました。ポドルスキは、一度ケルンのファンになれば、いつでもケルンのファンと感謝の意を表し、特別な夜を過ごしたことを振り返りました。彼はドイツ代表として2014年ワールドカップ優勝に貢献し、130試合で49得点を記録。その一方で、投資事業にも成功し、純資産は1億7750万ポンドに達しています。引退後は飲食店事業の拡大に注力する見込みで、今後はビジネスの世界での活躍が期待されています。10月11日、JRA は藤田菜々子騎手、27、の引退を発表しました。公式サイトで、藤田騎手からの騎手免許取り消し申請を受理したと報告しています。さらに、JRA は藤田騎手が2023年4月頃までに調整ルームにスマートフォンを持ち込んで通信していたことを明らかにし、これを重大な非行と認定しました。このため、裁定委員会に送付し、2024年10月11日から騎乗停止処分を科すと発表しました。10月12日 MLB のナ・リーグ地区シリーズで、ドジャースがパドレスとの第5戦に勝利し、メッツとのリーグ優勝決定シリーズに進出しました。この試合では、ドジャースの山本由伸とパドレスのダルビッシュ有が先発し、初めて日本人投手同士の対決となりました。ドジャースの大谷翔平は4打席全てで三振し、ノーヒットに終わりました。試合は2対0でドジャースが勝利し、山本はポストシーズン初勝利を挙げましたが、ダルビッシュは2本のソロホームランを浴びました。同じく10月12日、リバプールは、元カメルーン代表ディフェンダージョエル・マティプが現役引退することを発表しました。マティプはシャルケの下部組織出身で、ファーストチームで258試合に出場し、23ゴール14アシストを記録。その後、2016年にリバプールに移籍し、
8年間で201試合に出場し、11ゴール6アシストを残しました。彼はプレミアリーグやチャンピオンズリーグなど7つのタイトルを獲得しましたが、契約満了により 2023-24 シーズンでリバプールを退団。レバークーゼンやウェストハムとの交渉も実らず、引退に至りました。カメルーン代表としては27試合に出場し、2度のワールドカップにも出場しました。リバプールは彼の引退に際し、今後の幸せを祈るメッセージを伝えました。ご視聴ありがとうございました。それではまた。